皆さんこんにちは。タシデレチベットディスウィークへようこそ。私はチベットテレビのアリアです。チベットやダライラマ法を、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法がより慈悲深く平和な世界のビジョンを語られる。先月首相、新型コロナウイルスによるパンデミックは権威主義体制とその思考態度の産物。中央チベット政権首相、チベット問題の解決はインドの大衆国の平和に不可欠。国連専門家らが中国に対する緊急措置を呼びかけ、中央チベット政権が国連人権理事会と加盟各国に中国による人権侵害状況の調査を要請。チベット人平和行進参加者らがチベット本土での人権侵害の責任は中国にあることを国連に訴える。チベット武大芸術文研究所がダライラマ法に捧げるヤルキーの祭典を開催。初めての生中継。ダライラマ法はアメティ大学主催したオンラインセミナーの中で、より慈悲深く平和な世界がどのようなものかをお話しされ、人々の感情を変化させ、心の平和、調和を育てるためには古代ナルンダの伝統の復興とその実践化が重要であることを強調されました。このオンラインセミナーは先週の土曜日にアメティ大学が主催して開催されたもので、学長、副学長、学生らが参加し、ダライラマ法にアドバイスを求めました。中央チベット政権首相は中国の権威主義体制について、また世界規模で混乱を引き起こした新型コロナウイルス感染上拡大にする中国の姿勢について批判を表明しました。先週木曜日、MIT ワールドピース大学が主催したパンデミックに関するオンライン会議の場、ロブサン・センゲ首相は、物質的な価値よりも慈悲の心や他人への共感などのような内面の価値を幼い子どもたちに教えるためには、教育システムに合理的な変更が必要であると主張しました。この会議はジャミエット・ウラミー・ヒンドの事務局長で元国会議員のムラナ・メヘムード・ムンダニ氏や南アジア大学の学長カビタ・シャルマ氏らが出席しました。中央チベット政権宣言首相は第6回南アジア外国特派員クラブに向けて、チベット問題の解決はインドの中国との安定と平和には不可欠あると述べました。今週月曜日には行われた南アジア外国特派員クラブのメンバーに向けてスピーチや質疑討議の中で、宣言首相はチベット運動や中国によるチベット占領、現在の実効支配線における危機的な状況、南アジアの他に外国への営業などについても語りました。国連の独立専門家らは国際社会に対し、中国が人権を尊重し、その国際的義務を遵守させるよう集合的かつ断固として行動することを求めました。専門家らは香港での抗議と民主主義予後に対する中国の弾圧を批判し、チベットやウイグル自治区における特に宗教的民族的マイノリティに対する弾圧に対しても深い敬意を表明しました。専門家らは新型コロナウイルスが発生したことを告発した人々を中国が弾圧、抑圧にしたことを捧げ、ジャーナリストや医療従事者のほか、言論の自由の権利を
考する人々が新型コロナウイルスの発生やパンデミックについて発言すると誤った情報を拡散、または古常領族に反するされ、当局から報復措置を受けていることに懸念を表明しました。国連独立専門家約50名と国連特別手続き任務保持者30名が先週、国連人権理事会に対し、中国の人権に関する活動状況を監視するためにあらゆる適切な措置を講ずるよう緊急性を持って行動するように要請しました。中央チベット政権のロプサン・センゲ首相は、国連の専門家らから国際社会への緊急の呼びかけに強く同意し、国連人権理事会とその加盟各国に対し、中国による人権侵害の状況を分析する専門会議を開催すること、またチベットをはじめとする中国国領土内の各地域における人権の状況を監視し分析し、年次報告を行う国連特別報告者の設置を求める声明を発表しました。スイス在住のチベット人4人のグループがバーンからジェニーバまで1週間にわたる平和の行進に参加し、今週水曜日に最終日を迎えました。この日は国連人権委員会の第44回会議の開会と当日でした。平和の進行参加者らがジェニーバに到着後、国連人権理事会に対し申し立て書を提出しました。今月初旬にはスイス在住の45歳の男性セリン・ワンドゥ氏がズーリックからジェニーブまで平和の行進を単独で行い、チベット本土における人権侵害の状況はその責任が中国政権にあることを広く訴えました。今週水曜日、チベット舞台芸術研究所は毎年夏に行われる音楽祭の祭典ヤルキーを開催しました。この日は研究所の2つのアーティストグループがサンキューダライラマ法王をテーマにした舞台で競いました。中央チベット政権は今年をダライラマ法王感謝年と設定し、研究所の今年の音楽祭はその一環としてダライラマ法王に捧げるものでした。60年の歴史の中で初めてヤルキーがチベットテレビで生中継されました。中央チベット政権がこの新型コロナウイルスによるパンデミック状況の中で喜びや幸福を広めようとする取り組みです。本日のニュースは以上です。良い週末をお過ごしください。どうもありがとうございました。